僕の声君に届けよう、ララララさあ歌うんだ。観光情報番組よみたんラジオ、この番組は読谷村商工観光課、楽しいがいっぱい体験王国紫村、他各社の提供でお送りします。2014年10月3日金曜日、時計の針は9時を回りまして9時3分となりました。観光情報番組よみたんラジオ、本日もスタートでございます。さあ本日も FM よみたんの本スタジオを飛び出しまして、よみたん村高志峰にございます楽しいがいっぱい体験王国紫村園内サテライトスタジオから生放送でお届けしてまいります。さあ、今週末ね、いろんなイベントを各地で行われると思いますけれども、気になるのがお天気、台風、なぜ週末に重なるんだという、ね、心の声つぶやいてる方も多いんじゃないかなと思いますけれどもすいません、はい。さあね、本当にこうね、イベントごと楽しみにしてる方とか、このイベントをきっかけに、目的にわざわざ沖縄に来るっていうね、観光にいらっしゃる方もいると思いますのでね、もう本当に見方してくれることを祈るばかりではありますけれども、ここ読谷村でも What a Wonderful World 2014、いよいよ明日明後日と控えております。リベンジ開催と歌っておりますのでね、本当にそのリベンジできるように祈るばかりでございます。さあ観光情報番組読谷ラジオ、この番組は沖縄県中部にございます、ここ人口が日本一大井村読谷村の魅力、イベント情報など、そして地域の声も交えながら魅力をお届けしていく番組となっております。今日も10時までの約1時間
お付き合いよろしくお願いします。ナビゲーターはあやみでございます。柔らかな日差しの中で時間を。さあ、読谷ラジオでは毎朝ラジオを聴いている皆様にドライビングナンバーをお届けしております。車中でレンタカーの中でぜひこの曲を聴きながら読谷村を想像して、読谷村へ来ていただきたいという思いでお届けしてまいります。さあ、本日のドライビングナンバー What a Wonderful World 2014 2日目にも、2日目ですね、はい、登場予定でございます。お届けいたしましょう。東京スカパラダイスオーケストラフィーチャリングモンゴル800、流れゆく世界の中で。読谷ラジオドライビングナンバーをお届けいたしました。
東京スカパラダイスオーケストラフューチャリングモンゴル800流れゆく世界の中ででした。9時11分に今ちょうどなったところでございます。ここで本日の天気情報を皆様にお届けいたしましょう。さあ、たった今ですね、サテライトスタジオ外の景色、太陽が一気にパーッと、ね、出て明るくなっておりますけれども、皆様がいらっしゃるところいかがでしょうか。さあ、まずはお天気概況からでございます。本日沖縄本島地方と先島諸島は初め曇りますが、次第に高気圧に覆われて晴れるでしょう。沖縄本島地方ではところにより一時雨や雷雨となる見込みです。大東島地方は初め晴れますが、台風第18号の北上に伴い次第に曇る見込みです。明日4日は台風の影響で大東島地方は大荒れの天気となり、沖縄本島地方でも荒れた天気となるでしょう。先島諸島は初め曇りますが、次第に高気圧に覆われて晴れる見込みです。沖縄本島地方、大東島地方、宮古島地方では本日は北の風が強く吹く見込みです。強風に十分注意をしてください。また沖縄本島地方では発達した積乱雲の下での落雷や突風、急な強い雨に十分注意が必要です。沖縄地方の沿岸の海域ではうねりを伴い波がやや高く、大東島地方では次第に大しけとなるでしょう。海上や海岸付近では高波に十分注意をしてください。さあ、読谷村がございます沖縄県本島中南部、本日お天気晴れのち雨マーク出ております。風は北の風、沿岸の方波が 2.5 メートルのち4メートルでうねりを伴う見込みです。降水確率お昼12時までが 50%、 夕方6時にかけて 20%、 そして深夜0時にかけて 10% と出ております。日中の最高気温は30度まで上がる見込みです。さあ、気になる台風なんですけれども、今朝の朝刊から、ご紹介いたしましょう。台風18号、沖縄本島4日未明にも強風域と、出ております。大型で非常に強い台風第18号は2日午後6時時点、フィリピンの東の海上を時速約20キロで北西に進んでおります。今後勢力を保ったまま進み、大東島地方が3日の朝、そして沖縄本島地方が4日未明に風速15メートル以上の強風域に入る見込みです。さあね、台風4日明日か、気になりますね本当に。でも台風対策、強風対策など、十分に油断せず、準備していただきたいと思います。観光にいらしている方も、慣れない、ね、道中でまたお天気も荒れ模様となると非常に危険な場合もございますので、特にハンドル握る方は安全運転で気をつけていただければと思います。以上、本日のお天気でした。情報番組読谷ラジオでは皆様からのメッセージもお待ちしております。メールアドレスすべて小文字です。 FM 数字の786 @ fm 読谷 .co.jp となっております。 FM 読谷ホームページトップ画面からも送れますので、ぜひ確認ください。
あの子可愛いふりしてやるわね。行ったり来たり、私すれ違いよ。でも私ずっと待ってるわ。観光情報番組読谷ラジオ聞いてずっと待つわ。可愛いふりしてあの子割とやるもんだねと言われ続けた。観光情報番組読谷ラジオ9時からスタートしております。さあ、サテライトスタジオで生放送でお届けしているわけなんですけれども、大気王国紫村、外の方大型観光バスが止まりまして、おそらくアジアからのお客様なのかな、あ、修学旅行生日本人かな、あ、もう分かんないですね。でもとっても、あの、愛想よくこう手を振ってくれて、スタジオも覗いてくれて、やっぱこういうのってすごい嬉しいですよね。今時の高校生はもうね、何歳に見えない、あ、なんて言うんだろう、こう年相応に見えなくて全然わからないんですけれども、はい、ぜひ沖縄県楽しんでいただきたいなと思います。観光情報番組読谷ラジオ進めてまいります。続けましてはこちらのコーナー、読谷なんでも調査団。さあ、こちらのコーナー、読谷なんでも調査団、ナビゲーターの日川雅也さん、そして私前川あやみが読谷村内を取材して回って、パンフレットには載っていないような情報も含めて皆様に、新発見再発見の読谷村をお届けしてまいります。さあ、先日ですね、読谷村の、先っちょの方、残波岬ロイヤルホテル、もうご存知の方も多いと思いますけれども、 ありがとうございますめっちゃ手振ってくれてる。え、制服もうなんかすごい、はい、皆さん楽しんでくださいね、楽しんでね、ありがとうやばい、色白の美人さん揃いですね。どこから来たんだろう、こんにちは。さあ、進めてまいります。そう、残波岬ロイヤルホテルさんの方に立ち寄った際に、なんと驚きの動物がいました。さあ、どんな動物なんでしょうか。ご紹介していきたいと思います。お聞きください。お声をいただいたのは、残波岬ロイヤルホテル、松村宿泊支配人でございます。どうぞじゃあちょっと伺って、お名前いただいてもいいですか。松村俊夫と申します。松村さん、はい、はい、よろしくお願いします。松村さん、アザラシは南極だけではないんですね、いるのは。そうですね、この暑い沖縄にも、はい、今年の7月から住んでますね。なんとロイヤルホテルさん、あい、泣いてるこちら、あの、お名前もあるみたいで、パロ君と申します。男の子です。男の子、はい、あの、もう本当にフロントの目の前で皆さんが触れれる場所にいらっしゃいますけど。そうですね、今年の夏休み、はい、子供たちがたくさんパロ君と一緒に遊んで、はいはいはい、すごくパロ、子供たちも、また年配のお年寄りも心が癒されたんじゃないかと思いますけどね。パロ君はじゃあ皆さんを癒す役割、使命で、はい、今ロイヤルホテルさんにいらっしゃるんですね。そうですね、はい、実際にお客様の様子とかっていかがですか。ここ子供たちがもうたくさんたまりましてね、はい、パロ君が例えば散歩行かれてる時とか、食事のタイムでいなくなりますとね、パロ君はどこ行ったのっていう探しに来ますよ。え、はい、パロ君散歩と食事もあるんですか。はい、パロ君はですね、3、4時間に1回は食事をさせないといけないもんですから、この場所を離れるんですね。はい、そうなんですね、はい、その時にちょっと子どもたちが寂しがって、パロ君はどこ行ったというがありますね。パロ君、ちなみにもう見て楽しむだけじゃなくて、実際に触れることもできるんですね。これはメンタルコミットロボットと申しまして、はい、もうとうとう言ってしまった。あ、ごめんなさい。センサーがセンサーがついてましてね、はいはいはい、触覚、あとここの鼻の方にも光の感度がありますしね。あと声をかける、パロ君パロ君と言うと反応するというロボットなんですよ。メンタルコミットロボット、
それとまた育て方によってはいい子になりますし、育て方が悪いと悪い子になるという、成長するんですよ、このロボットは。すごいですね、はい、現代はもう、はい、生まれは富山県なんですけど ね、 ね、はい、生まれは富山県です、はい、もうじゃあスタッフさんで皆さんに可愛がりながら、はい、お客様とも一緒にということ で、 で、ね、はい、なるほど。また最近ですね、パルコと一緒にお部屋の方で過ごすというプランも作りましたんで、ね、スイートプランという、このパロ君を貸し出ししてスイートに泊まっていただこうというプランも出してますんで、ぜひもう一緒にお部屋まで、一緒にお部屋、また館内を自由に連れていただいて結構です。あ、そんなに自由なんですね、はい、そうですね。あ、いいですね、こういったのもぜひご活用いただきたいですね、はい、そうですね、地元の方もぜひ、小さな方からご高齢の方ま で、 そうです、ね、パロ君癒されます。あ、ありがとうございます。全国に2500体、あ、たったそんだけなんですね、はい、おりますよ。これはテレビの目覚ましテレビにも紹介されてますので、ご存知の方はたくさんいらっしゃるんじゃないかと思いますね、はい、ちなみにパロ君が着けてる洋服は、私どものこのユニフォームを、あ、なんと特注しまして、ロイヤルホテルさんの、はい、フロントのユニフォームも特注で高いユニフォームになってますけど、はい、本当だ、はい、もうこれ直接見に来ていただくのが一番ですね。そうですね、ぜひ見に来て触ってみてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、というわけだったんですけれども、ちょっとパロ君の鳴き声もちょっと改めて聞いてみましょうか。こんな感じでした。あのね、撫でたら鳴くんですよ。パロ君鳴くから、あ、泣いた。いやっていう鳴き声なんですね、今の。これ、このひげを触ると嫌な。嫌な。あ、でも本当だ。表情がすごい、そういう。ひげは嫌な。すごい。本当、嫌がってるのか、喜んでるのかっていう微妙な表情もしっかり生まれるんですね。これは、ですから本当に、どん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 変わっていくんですよ。日々。成長していくんですよ。すごいな。本当に。これはちょっともうぜひ大きい PR ポイントとしてラジオでご紹介させていただきます。はい、これ老犬施設にも入ってるんでしょうね。こういうふうに表情豊かにですね泣いてくれるパロ君、まあ、メンタルコミットロボットパロという子なんですけれども、人の心を元気づけ穏やかにするアザラシ型ロボットということでございます。ギネス世界記録に認定されましたと。ギネスにも載ってるということです。案外すごい子がそうですね、ロイヤルホテルさんにいらっしゃる。あ、ありがとうございます。いただきます。はい、ということでパル君、はい、ということでね、はい、ちょっとこちら、2002年ですね、こちらのパロ君、世界で最もセラピー効果のあるロボットとしてギネス世界記録に認定されましたと。すごいですね。ていうかギネスって本当にいろんなジャンルがありますよね。いや、はい、ぜひ気になる方、ザンパ岬ロイヤルホテルさん、ロビーの方にパロ君、常にいます、ね、お部屋に連れて行かれてなければですけれども、ぜひちょっと立ち寄った際にはね、優しく撫でてあげてください、あなたに癒しをくれると思いますよ。以上、本日の読谷なんでも調査団でございました。このラジオは何ね、観光情報番組読谷ラジオだよ。あのやんな、
後ろに聞こえております曲、ラグンブルーが歌う読谷村でございます。人口が日本一多い村、読谷村にちなんだ歌詞にも、意識して聞いてみると面白いですよ。 CM までお届けいたしましょう。観光情報番組読谷ラジオ、この後一旦 CM を挟みまして、9時半からは体験王国紫村の情報でございます。読谷村でおすすめのラジオ何ですか？あんたは誰ですか？読谷村に観光に来たんだけど、読谷村の情報を教えてほしくて。だったら観光情報番組読谷ラジオ聞きなさい。ありがとうおじさん。待て待て、あんた芋掘っていきなさい。手伝いなさい。観光情報番組読谷ラジオをお届けしております。 CM 明けて時刻は9時31分となっております。さあ本日は金曜日ということで、こちらのコーナー、あなたも沖縄を体験、紫村情報。
さあ、読谷村高志穂にございます。楽しいがいっぱい体験王国紫村、32の工房、101の感動体験ができる、県内でも有名な、体験テーマパークとなっております。さあ、毎週金曜日、今日もこちらの方と一緒に紫村の情報をお届けしていきますよ。おはようございます。おはようございます。はい、お名前お願いします。体験王国紫村国吉純です。はい、純さん、よろしくお願いします。ね、純さん、はい、どうなのよ。はい、はいって絶好調でございますがありがとうございます。いや、もう本当に10月入りましたね。入りましたね。あ、早いですね。早い。2014年も10、11、12、あと3ヶ月ですね。あ、本当怖いですね。でまた10月、またいえど沖縄まだまだ暑いですからね。はい、そうですね、はい、場所によってはセミもまだ鳴いてますよ。そうですよね若干でもなんだかんだ涼しくも朝方ねなってきてますし、沖縄もようやくなんか秋かなっていう感じは、はい、してますが、紫村さんの園内は、はい、あの石畳と、そしてまあ木もねたくさんあるので、はい、もう一気に涼しくなると木陰なんかが心地よくなりますね。そうですね、もうだいぶ木陰に本当に入るとですね、風が、はい、もう涼しく感じられますので、はい、そうですね、園内もぜひ散歩しながらですね、はい、いいですね、ゆっくり、はい、見て回っていただきたいなと思います。はいはいはい、はい。さあ、そんな体験王国紫村、ね、今ラジオ聞いてる皆様、来たことあるなないな、さまざまだと思いますけれども、まずはどういった場所なのかっていうのを簡単にご説明いただけますか。はい、体験王国紫村はですね、はい、32の工房、101の体験アイテムということで、はい、まあ、沖縄のも伝統的な体験からさまざまな体験が、できるテーマパークとなっております。はいはいはい。でまたこの園内の雰囲気はですね、昔のですね琉球王朝時代の町並みを再現した場所ということで、はい、まあ本当石畳に石垣、そして赤瓦の建物というのがですね、連なってまして、その建物一個一個が体験の会場と、はいはい、工房にお店になってますので、はいはい、そちらで皆さんお好きな体験を、まあ、雰囲気も味わいながら体験を楽しんでいただくという形になります。はい、体験型ということで見るだけではなく実際に実践して楽しめるというね、はい、他とはまた一味違った場所となっておりますけれども、はい、もうあれですね、修学旅行生が多くなってきてる時期ですね。年間通じていますけどね。はい、でまた特にですね、はい、まあ、沖縄県自体そうなんですけども、はい、この10月からこの秋冬っていう時期はですね、沖縄の修学旅行の、はい、まあ、シーズンという形になりますので、かなりのもう多くの修学旅行の皆さんが県外から、ね、はい、お越しになる時期ではございます。はいはいはい、はいはい、なので今日もですね、朝からバスで皆さん乗り、そうそうそう、乗り込んでというか遊びに乗り込んで体験学習ですね、はい、修学旅行の体験学習をしに皆さん、そうみたいですね、はい、でそうそうそう、先日ですね、はい、体験王国紫村のスタジオ、あ、スタジオじゃない、スタッフさん、又吉まどかさんからですね、はいはいはい、伺った情報で、皆さん修学旅行の、まあ、初日と最終日とありますけど、はい、その中日にちょうど紫村に訪れるところが多いということで、そうですね、でも特にこう曜日でいうと木金だとか水木金あたりが特にと、そうなんですよ、伺ったんですけれども、そういうのもまたあるんですね、はい、紫村、まあ、通常、毎日ですね修学旅行を受け入れはしてますが、はいはいはい、また特にですね多いのが、まあ、この水曜日木曜日あたりがですね、はいはいはい、やはりどうしても、まあ、工程的にですね、はいはいはい、皆さん、2泊3日から3泊4日という工程で来ますので、まあ、初日来て、まあ、平和学習等も入りながら、で2日目にまた体験学習という風な工程が多い中ですね、はいはいはい、やはり、まあ、修学旅行なんだかんだ、まあ、飛行機の、数もですね決まってきますの で、 そうです、はい、全体的にですね沖縄を回る中で、はいはい、沖縄入りしてこうまた出ていくとかいう感じになると、どうしてものはい、中日がですね、はいはい、みんな活発に動いてるかなという感じですね、はいはい、でまた近々、あ、いつでしたっけ、はい、美ら海水族館、ね、はいはいはい、県内では絶対にこう訪れる場所としてもあると思うんですけど、そうですね、はい、そちらが休館日になる時があると、はいはい、いつでしたっけこれ、ですね、その時に紫村さんすごいこう殺到するらしいですねそれも、はい、この業界の、まあ、あるあるみたいなもんで、あら、そうなんですか、はい、そうですね
そういう影響はやっぱり多少少なからずありますね。こういう情報もまた面白いなと思ったんですけれども、はいはいね、ただまあ、いろんな体験ですね、32の工房、うん、101の体験がありますの で、はい、そうですね、まあ、多少混み合ってる時間帯、うん、時期もありますが、うん、はい、ちょっとまた一般のお客さんもですね、そうですね、来ていただいて、うん、いろんな工房見ながら、まあ、空いてる工房ですぐ受付してできますし、うん、また混んでてもですね、その終わる時間に間に合わせば随時受付はしていきますの で、うん、そうですね、はい、ちょっと待っていただく形になりますが、はいはい、体験は可能ですので、はい、ぜひお気軽にお越しください。はい、はい、そんな体験王国紫村さん、またじゅんさん、明日明後日と週末突入しますけれども、はい、読谷村で大きな、ね、ミュージックイベントもございますね、はい、でそちら What a Wonderful World の2010に向けて、はい、そうなんですよ、紫村さんも、ご協力を体制を取っているということで、はい、我々紫村もですね、はい、まあ、会場がまあ、読谷リゾートの特設会場ということで、はいはい、まあ、紫村はこのある場所からですね、はい、まあ、車で行けば本当5分ぐらいの場所で、まあ、徒歩でも歩いてもですね、まあ、20分ぐらいでは、はい、行ける場所になりますが、まあ、そちら、会場にですね、はいはい、まあ、行く手前に紫村ありますので、はい、ぜひ皆さん、What a Wonderful World を楽しむ前にですね、紫村もぜひ、はい、お気軽に立ち寄っていただいて、ね、はい、楽しんでいただければと思います。こちらオール、はい、読谷をですね楽しんでいただきたいですの で、 そうですね、ぜひ紫村や、まあ、隣ガーラ大泉さんとかですね、あとは、まあ、世界遺産ザキミ城址や、そうですね、はい、そういうのも場所も八千代の里とかですね、あ、どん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 ね、いっぱい見る場所ありますのでそういう場所もぜひ回っていただいて、はい、はい、このフェスもですね、イベントも楽しんでいただきたいなと思います。うん、そうなんです。さあ、やっぱりこういうイベントとなると、はい、こうね、沖縄県民はもう普段からね、こう意識根付いてると思いますけど、観光にいらっしゃる方なんか、はい、レンタカー活用するとなると、気になるのが駐車場問題ということで、そうなんですよ、はい、この読谷自体ですね、うん、まあ、村といえども、うん、かなり広いですので、そうですね、その今挙げた観光地に行くにもですね、うん、やはり車が必要になりますので、うん、はい、はい、その駐車場のちょっと問題等もあると思いますが、はいはい、この紫村の大駐車場はですね、はい、まあ、約300台は駐車できるスペースになってまして、はいはいはい、通常はまあ紫村ご利用のお客さんが、はい、泊まりますが、うん、今回はこのイベント、モンゴラペックのこのイベントに参加する方々が、うん、まあ、駐車こちらを利用したいということであればですね、まあ、有料にはなるんですけども、はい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 、1日1台2000円ということでですね、うん、そちらをお貸しするスペースを今設けておりまして、はい、今もう予約をですね受け付けている最中ですので、はいはい、もう本当明日なんですけども、うん、まだ若干空きはありますので、まだ、はい、なんとか、はい、申し込んでいただければこちらに停車して、イベントですね、楽しみに行っていただいて、で紫村も覗きながら、そうですね、はい、また車の方に戻ってきていただいて、はい、それからまた読谷もですねいろいろ見て回って、はい、また2日目に備えるという形もですね車出入りもできますので、バッチリですね、はい、ぜひこちらのですね活用も、はい、してみてはいかがでしょうかということで、ね、こう会場で、まあ、いろんな屋台ももしかしたら並ぶと思いますけど、はい、そういったところで買うのもいいですけど、こうもうがっつりステージを楽しみたいという方はね、前もってこう紫村さんでお食事なんかも済ませると、ね、はい、ね、はい、いいですよね。ですのでぜひですね止めて、はいはいはい、うん、ちょっと歩いていけばまあ20分程度ですが、もう読谷入った時点でイベント始まってますので、はい、皆さん、はい、気合い入れてこの沖縄読谷のですね海岸沿い、はい、畑道里木畑に揺れながら、はい、ぜひそこも楽しんでいただきながら会場まで行っていただきたいなと思います、はい、そうですね。さあじゅんさん、はい、体験王国紫村さんってちなみにすいません、ブログとかっていうのはあるんですか？はい、そうですね、急なんですけどブログもはい、たしなむ程度にたしなむ程度に一応情報発信はさせていただいてますので、ぜひチェックそうです、ね、はい、していただきたいと思いますし、この駐車場もですね、はい、予約もホームページから、はい、紫村検索していただいて、まあ、公式のホームページからですね開くと左側にお知らせの一覧がございますので、はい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 、そちらで、臨時駐車場受付という形で予約フォーマットございますので、はいはい、そちらから申し込んでいただければ。そうですね、はい、こちらの方また紫村さんですね、実は観光にいらっしゃる方の手元にですねドライブマップっていうものが配られるんですけれども、はい、その中にも実は掲載されてるんですよね。はい、ありがとうございます。でこうなんとその中に入園料 10% 無料という、はい、
お得な特典も。そうなんですよ、結構こういった、情報誌等にもですね、うん、掲載させていただいてますので、はい、そちらでまた見ていただくと、まあ、特典等で入園料がちょっと割引になりますよとか、そうですね、そういうのも、はい、ございますので、はい、もう気軽に手に取って、はい、うん、見せていただければ、はい、そうですね、どうせだったらね、やっぱりこうなるべくお得に、ね、旅先でも喜び2倍で楽しんだ方が一番ですからね、はい、はい、さあ、ジュンさん、はい、時間も、刻一刻と刻んではまいりますけれども、また観光にいらしてる方なんか、ちなみに観光にいらしてる方と、はい、何かこうお声をいただいたりとかってありますか？例えば紫村さんのこういうとこ特に好きでしただとか、そうです、聞かれることとか、はい、そうですね、結構、まず沖縄に来ていただいて、はいはい、皆さん結構、那覇空港がついてくるとですね、うん、やはり那覇はなんだかの都会ですし、そうですね、はい、そういった中で、紫村のこの園内はですね、うん、まずはもう赤瓦の門が迎えてまして、はいはい、そう入っていくともう石畳石垣という形になりますので、うん、内地の人たちが、はい、本当の人たちがイメージする、沖縄っていうですね、雰囲気の場所が、そこにありますので、はいはいはい、よく聞くのはようやくなんか沖縄っぽいとこに来れましたっていう形とですね、はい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 、あとは園内ですね、なんだかね、ゆっくりのんびりですね過ごせるような、はい、感じになってますので、そうですね、はい、もうゆったり、はい、過ごせましたということもありますし、またすぐ近くにはですね自然のビーチ、はいはいはい、白い砂浜青い海ということで自然なビーチもですねございますので、そちらも、はい、行くことは可能ですので、はい、そちらにも行ってのんびり、はい、過ごすこともできますので、そして、はい、またいろいろ沖縄まだまだ暑い沖縄ですので、汗をかくとですね、はい、お風呂ということで紫村の園内には銭湯もございますので、はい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 、そういった体もですね癒してくれる場所がございますので、ぜひ心も体も癒していただいて、楽しんでいただいて紫村を過ごしていただきたいなと思います。いいですね、次のねまた目的地へのちょっとまたリセット場所としても、ね、はい、いいんじゃないでしょうか。さあ、ということで、ね、体験王国紫村情報をお届けいたしましたけれども、また明日明後日のね、ワタワワンダフルワールド2014に向けて駐車場ご予約まだ受けたまっておりますので、はい、最後に電話番号だけお伝えいただきましょうか、はい、電話番号がですね、はい、098-958-1111、はい、098-958-1が4つでございます。はい、ということでございます。さあ本日も一緒に、情報をお届けいたしました、歩くイケメン国吉潤さんでございました。ありがとうございます。ありがとうございました、はい。ねえ、何して遊ぶ？何がいい？何がいい？何がいい？じゃあ缶蹴りしようぜ。やだやだやだ。じゃあ何すんだよ。ラジオラジオラジオ。ラジオ何聞くの？読みラジだよ。何それ、読みラジ？観光情報番組読みたんラジオ知らないの？マジ今から聞く聞く、観光情報番組読みたんラジオ。
観光情報番組読谷ラジオ9時からスタートしておりますけれども、もう最終枠となっております。CM明けて時刻は9時49分となっております。さあ後ろにはね、こうなんだかこう現代チックな、当選通り流れておりますけれども、さあ10月入って、読谷村たくさんイベントもございますとね、ご紹介しておりますけれども、本当にあの明日明後日のね、ワットはワンダフルワールド2014音楽イベントから、そして10月の、また11、12日来週の週末ですね、12日なんかには読谷村のキナという地域でですね、キナの音楽祭も開催されます。さあそのキナという地域にはですね、キナ番所といいまして、読谷村の観光案内所が実はあるのをご存知でしたでしょうか。そちらですね、さまざまな、各観光施設のパンフレットだったりだとか、その他ですね、なんと観光案内人が実際に常駐しているということで、直接すぐに知りたいことをね、聞くことができるということがで、ね、とっても魅力でございます。さあそしてまた、再来週か10月18日19日土曜日日曜日、第9回、読谷八千と工芸市というね、今度は八千に、ね、触れることができる、芸術の秋を楽しむことができる、そんなイベントもございます。そしてですね、日程、同じ重なるんですけど、10月19日日曜日お昼12時から19時にはですね、世界遺産ザキミ城跡がある場所、ザキミという地域でですね、ザキミ城市のふもとで第5回ザキミ城通りふれあい祭り、ザキミグスク通りふれあい祭りが開催される予定となっております。ね、たくさんのイベントがあって、そして10月末には村内で一番大きいイベント、読谷祭りが24、25、26日3日間開催、今回は第40回の記念ということでございます。ね、たくさんあるね、はい、ぜひ、いろんな、イベントごと、ね、重なる時期にあの観光にいらっしゃる方、身の回りにいたりだとかね、友人でいらっしゃれば、読谷村ちょっとこういうイベントあるから来てみたらなんてあのお声かけぜひしていただきたいなと思いますよ。さあお届けしてまいりました観光情報番組読谷ラジオ、この番組は読谷村商工観光課、楽しいがいっぱい体験王国紫村他各社の提供でお送りいたしました。ちょっとね、外の方また風は強いんですけれども、太陽が出てきましたけれども、少しね、右肩下がりのお天気となっておりますので、ハンドル握る方も十分安全運転でお気をつけくださいね。なんかねお腹すいたな、もうすでにユンタ市場で100円のそばでも
食べましょうかね。はい、100円で沖縄そばが楽しめる場所、読谷村ユンタ市場ございます。役場近くですよ。ぜひ立ち寄ってみてください。ではでは皆様、本日もどうぞ安全運転で読谷村でお待ちしております。また明日ね。